天から行きますか。行こう。天から釣り。あそこやってみ。あそこいそうだろ。ドライ天からめっちゃ来そうだな。魚がいねえかな。魚がいないだけかもしれない。いかにもですね。いかにも毛張りのポイントだよこれ。やばい、ドキドキしてきた。ドライやるにはハリスが短いかもしれないな。うん、ちょっとなんかナチュラルに流れて出てるもんな。まああれでアクションやってもいいんだけど、食わなきゃない。見に来ねえな。めっちゃいそうだけどな。いないか。あっちゃったね。めっちゃ出そうだけどな。来たよ。来たよ。来たよ。いるじゃねえかよ。やっぱ流し方だねこれな。いいサイズだなこれ。泣き尺かなこれ。全然ねえな。28だな。まあまあいいサイズ。引きが面白いな。やっぱり。いや、面白いですね。俺もあってや。はい。竿が折れた。
来たよ。だね。どこだ。違う。はい。はい。パクッときました、パクッと。持ってきた。ビリ食いだ。おお、いいサイズ。サイズアップ。はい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 。もういいね、さすがに。あ、いた。来た来た来た。泳いでる。来た。よいしょ。3連発。外れた。おお、いいサイズ。おっと、あー、バレた。あー、バレたよ。いいサイズ出たのにな。あ、来た、持ってきた。これ違うな。これは違うな。まあ、悪くはないけど。悪くはねえけど、こいつじゃないよ。お前いるだろ、いるだろう。来た、おい。大きい着物か。おお、いいサイズだ。100はねえな。100はねえな。これは27か。このもんだ。まあでもいいサイズだな。ああ。来たよ。引くな。おお、引く引く。なんだこれ。
いいわな。よいしょ。イワナちゃん。おい。よろり。おっとー、いったね。いいサイズ、いいサイズ。いいサイズ。ああ。あれでもいいんじゃない？いる？あ、いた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 おいったいた面白い面白い。気づくもんだね魚も面白かったね。クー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 みたいな。いいサイズや。いいサイズだななかなか。泣き尺ぐらいですかね。いや28ぐらいじゃない？うん、これめっちゃかっこいい。いたね。いや今の今面白かったな気づいて寄ってきてパクみたいな岩に入ったこういうたまりみたいなのよくいるんだよね。なんかやりやすくていいですね。やりやすくていい。いいねな。
起きた。おおよし、ダブルヒットいくぞ。ダブルヒットいくぜ。あ、ままでかい。マジで。あ、でもいいいい尺あっかもしんねえな。泣き尺か尺だな。ちょっと待って、今一匹いた。あー、今早合わせしちゃった。お、あ、またまあまあいいサイズだ。うん、こっちで持ってきてみる。ここにここに尺あるべ。ありますね。あるな。さあ、さあここはいかに。おおタンタン。まっすぐまっすぐ。お、あるあるある。あ、やった。32ぐらいある。32。 32だ。ああ、下32。やったー。天から初尺。やりました。やったね。ありがとうございますこの口がさっき、すごいですよ。このハマってるんですよ。ちょっとしゃくれ気味で。三つ口だ。かっこいい。いや、これ写真撮らなきゃ。撮っといた方がいい。大きくない。よいしょ。なんとよし。はい。あっちも釣っちゃおう。あっちも釣っちゃうよ。こっちはいないか。来たよ。はい。はい。ここはいいんだろう。そうですね。あ、いる。いる？すごいのがいる。
ぜおおまあまあいいサイズだね。うんおお結構でけえぞおい。尺あるぞあれ。もうちょい奥だ縦振りしたら縦振り。するぞじゃあ。ちまうぞ。あれ食いに来ねえな。見に来た。あれいなくなったじゃん。なったぞ。来たよ黒い魚体来た。やばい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 岩に入る。全然尺ねえな全然尺ねえわサイズはいいけど。よいしょ。ないなあ。あ尺ない。かっこいい罠だな。あ、いたね。もうダメだ。
いっぱいのいる。まあまあいいサイズいる。来た、よいしょ。ラストかな。まだいるわ。違うのも。綺麗。あれ、30あるな。30、30.5、100。よいしょ、やめた。雨降ってきた。俺はやめた。ラブリーサナエステッカー。メルカリで絶賛発売中。